愛してる、結婚しよう。テニシングラジオ。3年ですか。テニス楽しいですか。楽しいです。どうですか。何が楽しいですか。具体的に。具体的にどう。具体的に。まあみんなでテニスするのが楽しいです。俺見ちゃダメだよ、こっちで。一言なんかじゃあどうぞ。テニス、うん、何でもいいです。テニス。これからテニス始めた私の何でもいいです。まあテニスの楽しんでください。社長欲しい。オッケー。短めでいいよ。谷口小林の仲良し。クリニック。実は彼ら同級生です。同級生です。はい、皆さんこんにちは。はい、というわけで毎度なじみ石井です。はい、佐藤並正太郎です。違います、加藤です。はい、これ多分後々聞いたら恥ずかしいですこれ。はい、というわけでまあ4ね、ブログの人もたくさん増えてきたんでね、はい、まあ、ちょっとこう新しい試みというかね、はい、まあ、リラックスしてね、はい、そらアホちゃうかと、はい、笑ってもらいたくね、はい、なってきましたね、はい、なんかちょっとあの新しい、ちょっと最近ねブログも始めた最近ですけど、あのちょっとそろそろ新しいことやってもいいんじゃないかってことで思い浮かんだのが、平成のね、テニスをご提供できると、はい、はい、そういうことです。というわけで、まあみんな平成世代だからね、はい、一人を除いてね、一人除いてね、はい、一番ちっちゃい人だけが一番小さい、一番ちっちゃい人ね、ちっちゃい方、ね、どこ行ったのね、ちっちゃい方、はいはい、俺か、はい、突っ込んでくれるの困りますあのやりにくいですやりにくいです、その振り、なんか特別ゲストの渡辺武さんが始まりましたからね、はいはいはい、明日じゃないけど今度呼ばせていただくということでね、まあ、これどんな感じになっていくかわからないんで、まあ、今回ちょっとプレ放送の1回目ということで、ね、ちょっと何も特にないんですけど、はい、なんで、はい、今後どんなことになっていくかわからないんで、まあ、とりあえずは1回目、まあ、何でもありのテニス話しましょうみたいなね、はい、感じでいきたいと思います。なのでまあね、今後どうやっていくかわからないので、まあ、とりあえずは挨拶ぐらい、素朴な疑問ね、素朴な疑問にも少し答えていけたらと思うので、はいはい、まあ、日常お客さんからいただいた、はい、ね、素朴なアドバイス、はい、アドバイスちゃうっちゅうアドバイスありますね疑問みたいなのちょっとね、はいはいはい、まあテニシングでやってるんで、あのそのうち多分いろんなコーチ出てくると思います。あの小林コーチなりなんなり、いやいやいや、そんなちっちゃいなんなばっか小林くなっちゃうよ、ね、そんな狭い世界じゃないよ。いやいや、多分需要があると思うから、世界のチャンピオン呼びますよ。需要があれば、谷口でもいいです、MC、ね、毎日レギュラーでもいいですやつ、はい、そこへんもあれなんで、谷口周一のね、もうそこら辺の笑い芸人より面白い、はい、なんか多分そう、彼出てきたら1回に必ず1回は面白いこと言ってくれると思うんで、1回じゃないかな、10回ぐらいやってくれると思うんで、うん、まあ、あの小林くんのね、ちっちゃいボケとかね、はいはいはい、うん、だからちょっとね、はい、楽しくね、やっていけばいいと思いますよ。はい、というわけで、まあ第1回目はこんなところでいいんじゃないですかね、はい、はい、今後どうなってかわからないんですけど、まあ多分いずれ取れるんで、まあ、1回目の質問答えてあげましょうか。あれ、やるんですか。やるよ、だってやるんですか。さあ、1回目どうしますか。質問やるんですか。どうしよう、そんな感じになってくるんですか。なんか面白いことあったら直接でも間接的でもいいから教えてください。はい、はい、というわけでとりあえず1回目はこんなご挨拶というところで終わりたいと思います。はい、ありがとうございました。